ボドソク借りるなら猫の手。今回ご紹介するゲームはこちら、ゲームマーケット2022秋の作品で、6人まで遊べる協力型パーティーゲームになります。ルールはとっても簡単。まずカードの束を2つに分けてから、半分を裏返してよく混ぜます。次にカードを箱の蓋に入れてからまた混ぜます。そして箱の底をかぶせてからひっくり返すと、蓋を取ったら準備完了です。カップラーメンにも使える砂時計をひっくり返したら、3分の間に猫の手を使ってたくさんの猫ちゃんをひっくり返しましょう。この猫ちゃんは島猫ちゃんと呼び、島から落としてしまうとマイナス2点となります。他にも1、2、3点のカードがあり、砂時計で3分経った後に表になっているカードの分だけ得点になります。もちろん落としたプラスのカードは得点にならず、マイナスは落とすだけでマイナスになるので、いかにカードを落とさずにたくさんのカードをめくり、余裕があればマイナス点を裏返すのがとても重要になりそうですね。それに点数にこだわらなくても、単純に猫の手でひっくり返す動作が楽しそうですね。人が集まったらすぐに盛り上がれるパーティーゲーム、猫の手の紹介でした。